海賊王になるって俺が決めたんだから、そのために戦って死ぬんなら別にいい。付き合おうじゃねえか、海賊王への道とやらに。海賊王の仲間ならそれくらいなってもらわないと俺が困る。仲間、ゾロ、ウソップ、ナミ、サンジ、チョッパー、ロビン、フランキー、ブルック、この先の敵がもっと強力になるとしたら、こいつずっと無茶を続けることになるぞ。俺たちがもっとしっかりしねえと。幸せな船長じゃのう、クルーにそう思ってもらえるとは。これは助けてもらわねえと生きていけねえ自信がある。お前がいねえと俺は海賊王になれねえ。私が来る前に見つけた海賊船はどうなんだ。ドクロマークに麦わらが書かれています。この戦いが終わったら、あの麦わら小僧の名は全世界に轟くよ。そんなにまで仲間を信じることができる。分かってる。どんなにやりたいことがあっても一人じゃ無理だ。仲間がいる。だがよ、それぞれが自分のできることを死ぬ気でやって、俺はやったぞ、次はてめえの番だ、できなきゃぶっ殺すくらいの気合があって。ああ、これがこの海賊団なんだって。この喧嘩は絶対買うな。船長が異変を失った一味は必ず崩壊する。麦わらのルフィの首一つ俺に差し出せ。仲間を売れってのか。仲間をまだ信じているのか。他に何を信じるって。おい、安心しろ、あいつは無事だ。捕まった仲間を助けるのは当然のこと。助けていいんだと分かった時のあいつらの強さに限度なんてないんだから。見てるってとんでもない。大津が立ち上がった瞬間に。ガタガタ騒ぐな、未来の海賊王の仲間がよ。ちょっと無茶するからよ、その後のことは頼む。よし任せろ。てめえの仲間の底力見くびっちゃいかんだろう。じゃなく俺の命。今や麦わらたちの名は全世界に響き渡ったという。ルフィは海賊王になったのか。世界政府、麦わら屋を倒せる。行くぞ。そういうことなら分かった。キャプテン了解。了解だ。了解。ルフィがそう思うなら俺たちだって気持ちは一つ。お前ら世界政府の中枢に喧嘩でも売る気か。望むところだ。入って嫌がるうちの仲間に近寄んじゃねえよ。船長は邪魔すんな。うちの船長は誰かの下につくような男じゃねえ。いいから下がってろ。お前ら守らなきゃならねえやつがいる限り、命を懸けて戦う男さ。ここで海賊の旗をあげよう。お守りします。この命に変えてもこいつだけは笑う。